はい、こんにちは。今日はね、まあ、とある、まあ、ショップにて買ってきたものがあるので紹介していきたいと思います。はい、ボーカロイドのね、リリーという、まあ、キャラクターなんですが、まあ、そちらのフィギュアですね。はい、まあ、全1種ということで、値段の方が2500円になります。まあ、新品で購入してきました。まあ、結構ね、値段が高いんですが、まあ、クオリティはね、まあ、値段相当の、まあ、そこそこいいクオリティということで、ではまあ開けていきたいと思います。まあ本体がこちらになりますね。非常にサイズがでかくて、まあ自分が持ってる初音ミクのフィギュアとよりまあ少し大きい感じです。はい、まあ、このフィギュア自体結構まあ人気らしいんですけど、まあ、ちょっとそれが理由で買いました。まあ、こちらは台になります。はい、まあ、結構簡単に着ていきますね。まあ、こんな感じで台座ができました。まあ、本当はねもっと結構値段するんですが、まあ、安く、はい、手に入りました。まあ、こちらに説明が載ってます。はい、一応できたんですが、まあ、多分こんな感じですね。はい、まあ、安定感は非常に、はい、いいですね。まあ、横にしても、はい、倒れないということで、はい、非常に安定感はいいです。まあね、ボーカロイドのリリーというキャラクターは、まあ、そんなに目立たないんですが、まあ、一応ボーカロイドの、ね、はい、一員なんで、まあ、大切に、ね、扱っていきたいと思います。はい、まあ、こちらは塗装、まあ、塗装などの評価はね、うん、まあ、なんていうか塗装はちょっと甘いかなという感じがします。はい、まあ、回していくとね、はい、まあ、こんな感じになります。まあ、非常に安定性もあってね、まあ、いいフィギュアです。はい、ということでね、今回こちらの、リリーの、フィギュアの開封でした。以上です。